ってる。逆に言ったらファッションの写真はもうこの50年代から何も進化してないって僕は思ってるぐらい、もう既製服が出始めることでファッションの世界も大きくこうパッて広がっていろんな写真家が世界から入ってくる。服きれいに写ってますよね。41年当時だから抜群に綺麗だと思う。でこのテイストで写真撮ってる人今いっぱいいますよね、ファッション写真家で。ションデル今同じでしょ。自分の中でイメージをしたものを作るっていう意味で言ってしまえば、幻想的な写真を作るんですが、とにかく写真っていうのがもう、写真っていうよりかも完全にアートなんです。これをしなきゃできないからっていうことでみんな諦めてる人が多くて、自分たちでなんで自分で考えてものを作っていこうかっていうところがないのは全て人任せで、あと自分ができない。これからのカルバン・クライン、ジョージ・アルマーニはこういうイメージで服作っていきますよって半年間をたった一枚の写真が背負うこのバカバカしさこれが何のためなのかさっぱり分かんないでしょ。写真を見るのの正解が作者の心を読み取ることだっていうことが間違いだってことをバッと言いたくて、わざとアクロバットな戦術に出る。人の写真見るときにはそうやって写真しか見ないのに、自分の写真見てもらうときには自分の心を読み取ってほしいって思っちゃわない？そういうところってあるでしょ。そんな君のために今度いい講座やってます。あとでね、あと今日も僕が書きながらみんなから幸せでありますので次に作ろうと思ってますので、また機会があったらぜひ見に来てください。勝ちましょう。今日はありがとうございました。